車はウーター兵に占拠されている。速やかに排除し、列車を奪還せよ。了解。始めじゃねえ。集中。この列車に神羅の兵士は乗っていない。わかるな。おっとっ、お手が込んでるね。こんにちは、ブルーホースです。ということで今回は新実況ファイナルファンタジー7クライシスコアリユニオンやってまいりましょう。ちゅうわけでね、もう最初のムービーがあまりにもすごすぎて、なんだろうな、見入ってしまったというか、もうなんか俺のクソ汚ねえ声でなんかベラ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 喋るよりも、なんだろうね、もうこう華麗な男たちのこうね、実況でやる方がいいんじゃないかなって思ったりもしたんですけどね。ということで、マジで初実況になる、初実況というか初プレイなんで、一個一個ちょっとね、ちゃんとね、見ていかないと、これまでのバイオハザードみたいな、なんかこう、勝手知ったる雰囲気と違うから、リユニオンって何ってマテリアって何って埋め込むものみたいな感じになってるんですけど、めっちゃ撃たれてるのに、暴れていいんだよな、ほどほどに、はい、どういうシステムなんだっけ？遠慮なく。こんな撃たれてんのに余裕と、まあ、ルパン三世かっていう話なんですけど、HP 高っ！こんなもんなの？なんかポケモンとかのさ、ちょっと待って、バトルの基本操作。移動カメラロックオン。カメラ操作は R で、ロックオン解除。ターゲット変更を、アクションガード B 回避。はい、OK、プラス。おう。テイ。なんかもう、なんかあれだね。ずっと俺のターンとかってやってるけど、ちょっとロックオン。あ、いいね。なんだ。装備しているマテリアは L を押しながら各種ボタンの組み合わせで使用することができる。魔法は MP。MP が87。AP って何？アタックパイパイ？アビリティですね。はい。L、Y は一番、やばいな。おじさんにはちょっと難しいかもしれないぞ、これは。バトル使用できないマテリアはコマンドに反映されません。あー、なんかマテリアがいっぱいあるぞ。でも今はなんかマテリアを使うことのあれではないのかもしれないな。なるほど、多い。かわしてからの、なんかめちゃくちゃ多い。ガードなんかしないでさ、もうなんかずっと俺だったから、ただゴリゴリ体力削られてる。いつの間にかなんかもう12分の1近く削られて、じゃ12分の1近くっていうか12分の1削られてんだよ。あーちょまだいる。おりゃ、よいしょ、オーバーキル。あ、最後のやつがなんかあれか、コンフリクトレス、なんとかかんとか、コンフリ、衝突は終わったよ、みたいな感じか。あー、むずい。まずまずだな。楽勝。なるほどね。ストーリーは、なんとなく知ってんすよ。実は、ゲームのエンディングも、もう現役っていうか、何が現役だって話なんですけど、一応知ってはいるんですね。
なんだけど実際にプレイするの自体は初めてだから、なんだろう、この間に何が起こったかっていうこと自体は全くもって分かんないから、なんかみんな教えて。はい、でも僕が何か知ってるかって言ったら、おこと、おやれれれれ、男たちは己の悲運よ、友のために涙を流したっていうことだけなんで、ああお可愛い女の子たちがいっぱい逃げていく。あーでもやっぱあれだね、2006年か7年かのゲームなんだっけこれ。じゃあ2008年だっけ。なんかファイナルファンタジー7自体がだから2007年か。うわー、いきなりビス戦ですか。あれだね、 RE4 のセパレートウェイズに出てくるなんかいきなりボス戦で戦うやつみたいなノリっていうところですね。あ、なんかスロット、パチスロですか。バトル中、画面左上でリールが回るスロットのことを DMW、 デジタルマインドウェーブと呼び、絵柄や数字もうアンジールがいっぱい揃ってんだよな。リールは SP を称 SP? SP ですね、SP500 かな。就活生頑張れで、自動で回転と停止を繰り返し、絵柄はゲームを進めると増えていきます。絵柄リミットブレイク、リミット技で数字が揃った場合、そのリミット技はストックするのはいいんだけど、リミットの数字に応じて様々な強化効果が得られます。また絵柄リーチ時に数字が揃った場合はザックスで装備しているマテリアのレベルがアップします。で、前の攻撃、じゃあ鉄拳してる漢字が読めねえ、R でガードすることが、ちょっと待って、しっかりチュートリアル、あ、なるほどなるほどなるほど、オッケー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 、ベヒーモスで、こうやって避けてからの、避けてからの、避けて、オッケー、クリティカルクリティカルクリティカル、クリ、我慢開始、なんだ我慢開始、何DMW の絵柄がリーチで状態で、みんなも一緒になんかゲームするつもりで僕と読んでね。おお、すげえ、一定時間無敵、クリティカル一定時間で1になったけど、無敵物理無効、AP 消費0、あ、すげえ、アタックパイパイが0っていうね。で、魔法無効、MP 消費0、おお、すごいな。マジックパワー、あ、多分ポイントなんだけど、我慢。一番下の、まあ、これはおいおい覚えていこう。なんとね、なんだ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 。で、絵柄がリーチ状態の時に1から6の数字が2つ以上揃うと、番目にマテリアルレベルがアップします。とりあえず、なんか敵とめっちゃ、痛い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 、でも尻尾、バトル中、ポーションなどのアイテムは A で使用できます。はい。で、今、マテリアルって持ってんだって、俺。避けて、避けてからの、痛いです、痛いです。こいつなんかめちゃくちゃ、おいです、いけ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 、あ、ちょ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 、ベヒーモス、ベヒーモス、なんかベヒーモスっていう回転攻撃、回転攻撃、回転攻撃、回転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 回ちょ、なるほどなるほどなるほど、で、なんだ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 、ハット王一戦、バット王一戦、すべての絵柄が、あ、揃ってる、いつの間にか、もう戦うことに夢中です。そして SP がなんか1200ポイントくらい触れてる。すべての絵柄が揃うとリミットブレイクが発生し、絵柄に応じてリミット技がストックされます。リミット技、バトル終始に聞いてみに、X ですね、はい、Xオッケー、じゃあ X 行こう。ハットは1300SP か、なんだ、本気を出せ、これならどうだ、おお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 おMP 消費ゼロ。あれ？終わった。カタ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 。P って何なんだろう？酸っぱいプリンかな？ベヒーモスゲッウィー。後ろを見せるとはよほどの自信家か愚か者だ。あ、後者です。どうして？私だ。クレヨンしんちゃんのパパだ。もしくは波風波、俺も英雄になるんだ、終わりだ、おい折れちゃった、あれこれ本当に折れ、折れピピピ、バカ、終わった、バカな、アホな、ドジな、ずいぶんとおっさん臭いの、でも若いんだよね確かね、アンジールもね、
あーそんなそんなチラシプレイしないで人思いに。あれ急に画質が良くなった。俺の武器使ってない？お前自分の使えよ。何勝手にやってくれてんすか。折れたとはいえさ、自分のやつ使いましょうよ。さすがアンジル。ほい。いやあのね、金筋の入り方がすごくかっこいいんですよね。でなんか魂抜けてるし。そっか。だってもう15年くらい前の作品だもんね。そりゃスマホなんかねえよな。ガラケーだよね、時代がね。いやー古さを物語ってるというか、まあまあそもそもがね、あの97年の作品のさらに前日代を描いてるっていう作品だから、もっともっと前になるっていう話だよな。なんで？ああ急な VR、 ここは最先端になってるのね。ミッションアバウト。マジかよ。ああ終わっちゃった。これからが俺の見せ場なんだぞ。いやいやいや、剣折れて漫画、新しい剣を手に入れるところからがあの新しいミッションなのかもしれないですね、うん、なるほどな。ずっと俺のターンって一応できなくはないってことなんさ。ただ攻撃をボコボコにしすぎると夢を持て。ああ、英雄になりたければ夢を持つんだ。そして誇りも。その通りです。うん、英雄になりたければ夢を持ってっていう言葉はね、その何者かになりたかったら夢を持ってっていうのと一緒で、そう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 。 V49 これがなんかあれなのかな、4から6になった瞬間に男と女がキャイチャイチャ、うふふ、なんだそう FF デザイン一つ一つがなんかかっこいいのがこうスクエニの作品の印象って感じがするよね。ザックス、ずいぶんイラついてんのな。ちょっとどうした、急なスクワット。訓練ばっかり、現場に出たいんですね。でもそうだよな、練習ばっかしててさ、なんか練習試合もあの公式戦も出られない部活なんか楽しくないもんね。みんな留守だもんな。あーそっか、だから暇な時にこうやってスクワットずっとしてたら俺ももっと痩せれるスピードがなんかゴビッゴリッター、ああ早くいくのかな。そうじゃ大量出すと、え初めて聞きましたみたいな。いやでも初めてのプレイだから、ファーストの一人がいなくなったんだ。また大量じゃねえじゃん。ああそういうことか。ごっそり連れてさ、なるほどね。動機何も分かってないらしい。ごめんね、俺自身もお前の訓練も中止になったんだ。なんだっけ、そのストーリーを理解するのにいけないからと、いつもよりトーンダウンというか、トークのスピード力がなかったらごめんなさいっていう感じでお許しいただけたら幸いの極みでございます。お前が主役だ。やったやった、ラザード統括のところへ来い。戦いながらその別のボタンを押すっていうのがすごい慣れないかもしれないね。ゼルダの伝説とかさ、ちょっと前までやったけどさ、あんな切りまくってるだけでいいからさ、で弓矢だけ弓矢だけとかさ、剣だけとかさ、そんな感じだ。ラザードのは初めてだったね。ソルジャーとかのラザードだ。できる人って感じがする。よろしく。よろしく。敬語が使えない系男子が多いんだよね、このゲームの作品には。じゃあこのゲームの登場人物は。ソルジャークラスファースト、ジェネシス。ジェネシスか。一月前。なんだ、ただのガクトじゃん。作戦行動中に行方不明となった。犯人はユフィです。何か知っているかな。全然。うん、アメリカンコメディとかに出てきそうなやり方だった。全然俺何も知らないんです。て、ウータイ。ウータイ。この長すぎて、あ、忍者 VS ソルジャーかなんかやったのか。お前をファーストに推薦しておいた。おお素晴らしい。アンジール大好きだ。アンジール、やばいやばいやばい、ボーイズラブが発動する。書かせるなよ。準備が整い次第すぐに出発だ。了解でございます。返事せ主人公だ。おーおおお、なんだなんだなんだ。ウータイに到着後は戦闘や任務に関してわからない。ブルーボイスか。これ喋る必要ない。教えてもらえ。あいつに教えてもらえ。了解です。
すげえ歩き方がものか、あれ、チャンス。何でも教えてやるから任せてくれ。了解です。まず何はトレーニングで分かっているとは思うけど、基本的なことをまとめてメールしておいた。ちょっと読んでみろよ。はーい。読むにはどうしたらいい？ストーリーを進めていくと様々な人からメールが届くようになります。受信したメールはメインメニューメールで確認することができます。未読メールがある場合はフィールド上から R 直接メールを開くこともできるのでこのように書いて、またそうする。はいはい。ちょっとは、なるほど。このあたりは、うわぁ、めちゃめちゃあるやん。じゃあ裏で読んどきましょう。はい。うわぁ、なんかすげえある。マテリアは？マテリアは装備すると魔法やアビリティが使用可能になったり HP 強化したり様々な、各マテリア魔力プラス3などのパラメーター値が設定されているものもあるより高いものマテリアの中にレベルが上がると効果が上がったりパラメーター値敵が強いと感じた状況に必要なマテリア、あ、だからあのポケモンみたいに得意不得意のあれがあるってことなのかな。ファイヤーブリザード回転攻撃回転しながら SP 変換、あー、なるほど。レベルアップできるってことね。全マテリア。回転攻撃。ブリザード。ちょっと待ってね。なんかね、そういうことか。ダークファイヤー、ダークサンダー、ダークブリザードっていうのが、あれだ、特典でもらったんだ。で、デイリーミッション、わお、いっぱいいる。なるほど。セフィロスとか、そういうのしかない。なんか、左下にさ、プレイ時間が出てくるのがすげえ嫌なんだけど、まあまあそれはまあ仕方ないよね。全アイテムで、消費アイテムで、装備はセット1、セット2とかあるの。まあでもこれ今他できないもんね。で、ショップ、シンラビルショップ、あ、いけるんだ。ただ今ギルがいくら？あ、1000ギル一応あるんだ。で、ポーション、ちょっと待って、これ効果、あ、買っちゃ、え？あ、買わない買わない。すげえざっくりだな。HP を小回復します。MP を回復します。AP を回復します。万能薬すべてのステータス以上を回復します。すげえざっくりとした情報しかないんだな。オプション、オプションは、あ、オプション。あのね、ちょっとね、マスター音量上げとこう。はい、すいはいいや。はい、はい、これでいいです。ごめんね。みんな付き合わせちゃってるね。で、これで、あー、こういうことか。ほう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 。なんか、ま、なんかないのかな。すげえ、なんか住民、お話ししましょう、そうしましょう。ジェネシスの代理として君に作戦に参加してもらう。準備が整い次第、ジェネシスの代理なの。ウータイに到着後は戦闘や任務にかん。はいはい、了解です。で、なんかないのかな。あ、これカメラワークだって逆にしてもいいかもしれない。読みました。はい。あとで裏で読んできます。ま一度じゃ覚えられないと思う。なんか舐めてんなこの野郎、スペイン語のキャンセルの言い方しやがって。このね、キャーとかを、まあ、キャーとかね、キューとかっていうのさ、スペイン人はさ、カーとかキューとかってしか言えないから、カンセルってそういうことなんで、だからキャプテンサラザール、キャプテンサラザールって言うんですよね。さっきのトレーニングで使ったマテリアは回収させてもらった。強力なマテリアは自分で手に入れる。はい。それがソルジャーの鉄則だ。お前ソルジャーなのか？あと、ミッションも重要だぞ。お前死んだ兵じゃねえのか？シンラカンパニーが提供する市民サービスのことを、はいはい、俺たちはミッションと。ミッションを受けるには、ね、まずミッションボードに情報を登録する必要があるんだ。なんかサブクエとかなんかいろいろやってたらあれだね。登録すれば携帯端末でミッションを確認できるようになる。早速登録方法を教えるからついてこいよ。よ、ついていきます。フィールド上部には目的地がある方向を指し示すコンパスが表示されているので、確認しながらザックス、Y、メインイベント、サブイベント。あ、色がどっちだったかっていうのを見るの忘れた。あー、これカメラワークって逆にさ、メインがでウータイを滅ぼすってか？せっかく登録したんだから、B ちゃんを手ごめんにする。ならずに行ってこいよ。あ、そう。セーブポイントは、戦いや何かで不安なことがあれば、チュートリアルメールで確認するといい。ほとんど顎動いてないけど喋ってんの君。まあ、ここ、あ、これはすぐ分かる。ミッションに参加してる。ミッションコンプリート。あ、違う、今手に入るのかよ。あれ？どっちの方がこれ強い？ああ、でもやっぱこっち、ああ、でもあれか、すげえな。ブブ。あ、
すでに魔力1だもんな。ってことはこれを装備で、あ、なるほどなるほど。ダークファイヤー、ダークブリザード、回転攻撃って何？回転しながら敵を攻撃する回転攻撃。なるほど。でさ、今気になったのがケアルがあったんですよ。これ、ああ、待って、ポーションがあるからまだいいか。攻撃力はなんかポケモンみたいな感じなんですね。HP だけやたら高いって感じだね。で、待って。次勝手に進むんだけど。ミッション。魔法、ネクストボーナスイーズ、あれかね、これをやっていこうってことか。兵士とのシミュレーションの難易度は低いの、よもやソルジャーならば負けることはないとも安心して、ああ、ほんと？エリクサー。エリが臭いって、やっぱ部分洗いをしないとなかなか落ちる。わあ、いっぱいいる、いらっしゃる。コンバットモード。で、リミットゲージの状態、5段階より段階が早いとリーチが発生する確率が高い。ヘブンリースカイハイロー、オッケー。で、回転攻撃などは戦う後に発動する。あ、はいはい。ことは、マテリア。あ、じゃあ押しながらか。マテリアが使えねえってめっちゃ追いかけてくるやん。おらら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 らあ、ちょっと待って、我慢開始って何？あの攻撃を受けても、あの多少の攻撃は受けませんよみたいな、こういう、これなんかあれだね、じゃあなって言うけど、あの、なんで、あ、10匹殺したら終わりなのかな。チャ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 ですよね。チャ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 、ここじゃねえな、わかった、連れてくって言って美女を連れていくっていうね。ミッションクリアだな。楽勝すぎてあくびが出るぜ。いや、本当そうなんですよ。さすがザックス。ウータイの活躍、ね、期待してるぞ。おっと、大事なことを忘れてた。はい。何？実は俺、地球ポットの説明がまだないな。チンチンついてねえんだ。この中には何かと役に立つアイテムが入ってるんだ。会社が用意してくれてる。ソルジャーへの支給品ってわけだ。せっかくの支給品だから任務へ行く前にチェックした方がいい。さあ、マスターソー、今日は何が入ってるかな。ああ、日によってか、日替わり弁当みたいな感じなんですね。あ、ここにある。ブロンズバングル。よし、何、あの銅のブラジャーみたいな。よし、出撃の準備が整ったみたいだな。メールについて教えてよ。今お前の携帯端末にメールを送った、はい。ラザード統括のありがたいお話やニュースなんかが配信されるから、こまめにチェックした方がいい。それに仲良くなったやつからもメールが来るかもしれない。よし、リアリスさん、ぜひ。女の子からのメールばかりチェックしてちゃダメだぞ。うわー、もう心を見透かされてる。女の子大好きなんだよ、お前も。まあそうだよな、あの現実世界のエアリスに手を出しちゃったもんね、鈴丸さんね。そろそろ出発の時間だな。アンジェルと一緒なんだろ。手を出されたのかもしれないけど、頑張ってこいよ。アイス、いろいろありがとな。これだからキャラをなんかいろいろつなんだ。ザックさん、マテリア最大6つまで、アクセサリー最大4つ。そう、はい。で、ショップなんかあれだよね、自由にいろいろとこう見れるっていうのが面白いよね。で、マテリアは、最大6つってなってるけど、まだ6つあれの。これ何、最大 HP の 10%。 あ、減っちゃったよ。減っちゃったっていうか、減ってはないんだけど。で、受信トレイ、祝メール開通、あそこ貫通、メールが使えるのこれから、あ、同期なんだ。情報通の俺がいろいろと裏技を教えてやるよ。俺の、お前は目先の子だ。あれだね、私と同じですね。で、ミッドガル建設計画。ミッドガルは地上約300メートルの空中に浮かぶ都市で、地上との連絡は列車かハイウェイを利用します。北のマコール1番と、そこから8つの、マコールを設置し、電力供給を賄います。決算は順調で、シンラカンパニー本社ビルと市街地4区画の完成を残すのみとなりました。中央0番街の本社ビルは内部が完成し、移動開始しています。外観も2年後に完成見込み、7年後には市街地も完成する予定になっています。ビーブ、あ、ビーブ21。あそこブラックだからやめといた方がいい。で、あ、まだなんかある。おいおいよ、何度もタダでくれるわけないだろ。
会社はそんなに太っ腹じゃない。社長は太ってる。社長はデブだった。HP 全回復とかって。でこっちか。時間がありません。出発の準備をしてください。サードが黙れ、私はセカンドだぞ。時間があります。出発、ああ、これで出発の準備したらいい。違うな。クリア率 0% ってなってて。あ、5% クリアしたら、あれか。あれ、ちょっと、じゃあ誰に話しかけたらいいんだ。ああ、そういうことか。おめえさんか。出発する時間だ。準備はできたか。もちろんでございます。準備 OK。私も現場に同行する。マジっすか。期待しているよ。は。急にかしこまる系男子。君の夢はファーストになるかな。いやファーストか英雄ですよね。英雄になることです。ああごめん先にして言っちゃった。ごめんなさい。すいません。叶いそうにないいい夢だ。で、もしもし。いいやりとり、こういうの好き。でも叶いそうにない夢を掲げることからやっぱりこう自分を突き動かそうとする何かが始まるからね。どうでと、タンバリン、あれかな、ピッコロから生まれたやつかな。ここをまっすぐ行けばタンブリン砦だ。急ぐぞ。 B 隊は作戦区域で待機している。そこの2人何者だ。どうもソルジャーです。盗賊みたいなやつかな。任せとけ。一緒に戦おうって。なんで一人で。決まった。うんたいユピーちゃんが出てきてくれたらもう俺の勝ち。3匹タタタタタタよし。ならないかい。焦るなザックス。無理。統括もどっかで見てるんだろう。とにかく活躍しないとな。 GPS でも埋め込まれてるのかな。はいはい。バカリンゴを知ってるか。バカリズムなら知ってます。なんとバカリンゴを知らない。あれかな、なんかさ、びっくりアップルみたいな感じで、目の前でバカなことをすればするほどレベルが上がっていって糖度が増していくみたいな、そういうやつかな。なんだよバカリンゴって。トリコをご参照ください。なんかさ、この辺りにさ、あ、これはこっちに行けませんよっていう、こう謎のあれなんでね。なんかある光ってるだけなんだ。そういうことじゃないのか。すげえな。100何メートルもある。あ、この時は特に何かできる。ああ、マップ開いちゃった。できるわけじゃないんだね。アクティベイティングコンバットモード。ねえ。バトルエリアの外にもデジがバトルから逃走することができます。ボス戦などは。あ、そういうこと。いいよ。あ、ウータイ兵士。え、じゃあ何、卒業したの。え、じゃあ何、君たち OB なのか。オラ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 、我慢開始。戦って、やっぱでもなんか序盤の戦いって気持ちいいよね。ほぼ勝ち確だもんね。ポケモンレベル5がさ、4とか3とか倒すのと同じ感覚になるよね。急に、うわわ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 、あちょあちょあちょ、くるっと甘い。お前らごときに、あ、なんか2食らってる。よくもやりやがったな。これさ、で、どうやってレベルアップするとか、ないの？で、なんか倒したらアイテムがいただけるとか、そういう、ワオ。なんだ？アンジール！腕振っと、よく見たら。正式名称、バノーラホワイト。バノーラホワイト。一年中好き勝手な季節。ああ、だからバカなんだ。村の連中は、親しみを込めて、バカリンゴ。季節感を無視してバカってことですね。でもバノーラホワイトってことはあれだよね、多分スノーホワイトの親戚みたいな感じで、ね、だから白雪姫と同じ感じで、だから食べたらねんねしちゃうみたいな。よく言うよ、立派な泥棒だ。貧しさ。あ、なんかブドウを食べに来た、キツネみたいな感じ、ね、そんな俺にも誇りはあった。地主の家に村で一番大きな木があった。そのリンゴが恐ろしくうまいという評判だったが、俺は決して盗まなかった。地主の息子が親友だったからだ。親友なら食わせてくれって言えばいいのに。こんな顔だっけ。
誇りというのは厄介なものだ。あれかと、もともと知ってるあれと違うのかな。で、ファースト昇進とどういう関係が。知っておいて損はない。まあ、つまりジェネシスにあのトビーと恩を売っておけってことだね。関係ないんだな。笑い事じゃないぞ。バカにされてる。いやまあボーイズラブを描いた作品ですからね。さあ、さあていこうか。で、ここがこれ何、なんか受信ヘザード。ソルジャーの責任とは、ソルジャーの皆さん日々の任務をこのタイミングで。先日多くの仲間が突然会社を去ったことは周知の通りです。社内ではソルジャー部門の戦力低下が問題され、風当たりが強まっています。しかし視点を変えれば、この危機的状況は少数で成果が出せる高パフォーマンス集団としての重要性をアピールする機会でもあります。まあ、チャンスとも言えます。そのため、まずはウータイ戦争の早期終結、全力尽くしてください。はい。ラザードと、ラザードはラザードであれなんだね。ミッション、特にミッションはないかな。OK、じゃあ行きましょう。